黒田桃子の俳句その二。十二子皆闇に逃げ込む相馬灯小春日夜凛々と鳴る耳は星白ネギの光の棒を今刻む通いじの我が橋いくつ都鳥 七部衆七夜をかけて虫に読む人止めてつらら街道輝けりネハンズの人を隅青しクし苦弱立つ強がりの日記破天としていたり魔害物大紫を 花ちけり花の闇おしこくの闇我の闇はんずや静かにおろす旅かばん立ち読みの後ろに冬の来ておりぬ暗室の男のためにさんま焼く 縄飛びの子が戸隠山へひるがえるかの世とてこの世に似たり薄もみじずんずんと冷え生命の声の中一人より二人は寂し虫し,しぐれ 暗がりへ祇園林を抜けに蹴り鎌倉へゆっくり急ぐ巨敷かな光り合う生けすの夜のおとりあゆウリもむや二人のための塩加減 蕎麦垣や悲しき時のさらしネギ強がりの日記破天荒していたり能面の砕けて月の港をかな真っ暗な那須のヶ原の鐘叩き 一の橋、二の橋、蛍、ふぶきけり。花にとえ、奥千本の花にとえ。かんぼたん、大王生のあしたかな。鳥雲にいるこっぺんの光かな。て、 あふれてしだれ桜かな水澄んで一人の母となりにけり二人住む節分層を増やしつつ寝半図をあふれる月の光かな たかにいつか一人となる二人飛ぶように秋のん路のきたりけり身のおくの鈴なりいずる桜かないちいじくを割る紫の母を割るまし水の 音の哀れを組みてさる人は皆、人忘れゆく桜かな透明のたれにも合わぬところまで懐かしき広き額の冷えゆける日光月光涼しさの 杖一本花満ちてゆく鈴の音の湧くように初夢の向こうから来る我に会う奥の院まで月光の涅槃雪日の恵み月の励まし冬桜 どの谷のいずれの花となく舞える。いざよいの雲を割って飛ぶ一辺木。陶器日のネギの一句の底光。長きよ二人長きよなる二人。 いつか二人いずれ一人で見る桜しぐれ聞くようにまなぶた閉じられしかこのはがみこのよ、いよいよょうとも署名して がきをして、ふゆ銀河。天地人、この世のおぼろ、花おぼろ。かっこうとを抱き、かっこうと、またこたう。青梅雨の甲やたそがれ、かねわたる。白扇を。 開けば星野立子の句「聞き酒の後増しい水を汲みかわす」「夢の外まで一面につゆの玉」「草庭の三千坪のつゆ浄土」「町名無欲」 無名、王女、白銀河。読み選び、書き手、話して、年詰まる。道のくの、三河、人々、勘銀河。勾配の風、白梅の朝の風。花道で、 西洋桜月満ちて満月や伊豆高よりよか二三弁新車ささげむ絶筆の銀屏風吹き青く似て金冠の火と月と 病腕や夢の出口の草を引き父の手紙父への手紙束涼し夕焼けの起きえへ起きえと言ったまま帰りこよランルのごとく夕焼けて 山百合の開き継ぐ顔、山んばき。蛇骨気の果てなく木銀河、山河から。金婚の火をふるさとに神迎え。雪雲を抜け大白鳥、茜えさす。 年やラジオの声の渡をしなえキツネビの村に育ちし、兄妹若き母の墨引く音に目覚めおり秩父山国寒満月朗朗 月光の羽黒さんより雪女